信账号。これ食べるの？嗨，又来了，是吧？嗨，大家好，大家好，我是陈早英，2021学日文。听说我，听说我，腾讯视频账号粉丝报200万，200万啦，谢谢关注，谢谢关注我的ね。はい、今日はそうですね、みんないつも応援してくれてありがとうございます。感谢大家平时一直都这么支持我。こんな僕でもこんないっぱいの人が見てくれると思ってなかったから、すごく非常開心。就没想到我这样平凡的人也有大家有这么多的人为我应援来支持我，真的很开心。はい。で、はい。それでは力丸さん、今日はファンたちがいくつかの料理を用意しました。それをぜひ味わっていただきたいと思います。好的。今天就是这里为力丸准备了一些食物，然后要请他来品尝。はい。じゃあ今から。これ食べますね。So 我会去这个。这个是锅包肉这个是中国的锅包肉。これは中国の锅包肉という料理ですね。中華風の豚ロース、揚げ豚ロースです。锅包肉。锅包肉。いただきます。美味しい。なんか甘い。なんか我觉得就是一点点辣的食物，但是梗 so sweet。最近我的脸胖了，所以我不可能吃很多，但是我想吃很多。我觉得这个就是甜甜辣辣的还挺好吃的，但是因为我最近我的脸有点胖了，所以可能吃不了太多。你明白了吗？好吃好吃。もう很多コメントめちゃくちゃ多い。大家有好多留言啊。めっちゃ美味しい。超级好吃。これは食べたいですか？一緒に食べましょう。おいえ。早すぎて読めない。マルコワンツー。现在会讲是紧张，所以我知道怎么说。I can't stop。我想吃全部。これも一緒にごめん。等一下。
非常好吃。これ終わってからも食べた普通に。他说等直播完了，他也想继续吃。じゃあこれをそう下一个我会吃这个。OK。这是什么？たこ焼きです。あ、たこ焼き。たこ焼きです。哦，なんか我住在不现在，但是我住了大阪。大阪に住んでたからちょっと新しい感じ。我曾经在大阪住过一段时间，感觉跟大阪的章鱼烧不太一样。たこ焼き、Chinese 中国的たこ焼き。有哪里不一样呢？何が違いますか？大阪のたこ焼きとは。我觉得一样。いや、まあ違うと言ったら、ここがついてるかついてないか。このオレンジ。就感觉味道是差不多的，就是这个上面就是有肉松，然后大阪的可能没有。これもなんか懐かしいからI can't stop eating 食べれない食べるの終わらない。这个是曾经在大阪住过嘛，所以这个味道真的很让他觉得怀念。21すごい。ゆっくり食べます。中飯満。でコメントではみんな力丸さんのことを大好きと言ってる。本当ですか？嬉しい。弹幕上都在说我们都很喜欢力丸。非常開心。非常開心。であと我想吃一个。もう一個食べたい。食べるから話すの大変。一边吃一边说话还蛮难的。かっこいいと思うって。谢谢。じゃあちょっと食べたら太っちゃうかもしれないけど、これも食べたい。我要接着吃下一个了，可能会长胖，但是我还是想吃。あらすごい。お答えになりたい質問とかあったら答えてください。今早いんですね。ゆっくり食べてそう非常快。あいみたいなんですか？口辺に合う。なんかこういう字。はははは。笑い声です。ははは。Eat more please. OK。じゃあこれラスト。これ就是一样日语的寿司。名前我忘了它的这个名字。いくらじゃない。ちょっと待ってください。今こっち入ってるから。こっちの調子は腰の調子は痛い。今も痛いですけど、でもレインポンがいつも痛いマッサージしてくれてるけど、気持ちいいから大丈夫で。他现在还在吃上一个，所以就可能要等一下。然后现在他的腰还是会有的时候会痛，然后任意鹏有的时候会给他按摩。他的マッサージ很痛。学校了，学校了，小事滑，
说实话，他的任意碰的 massage 不好，不好，但是彼は優しいから、楽し彼は優しいから許す。就任英鹏他每次按摩都按得很痛，但是他人很好，所以没有关系，我原谅他。不然，注意休息。僕実はあんまりコーンが好きじゃない。其实我不是太喜欢吃玉米，不过这里面有玉米。何かお好きな中華料理とかありますか？你有没有什么喜欢的中国菜？应该你知道，我喜欢火锅，还有基本的に辛いのが好きなんですけど、あと空心菜，我喜欢心菜，and then あと然后我喜欢全部，我喜欢全部，但是四川料理，特别是我喜欢四川料理，我很喜欢吃辣的东西，就是之前也跟大家讲过，我喜欢吃火锅啊，然后我喜欢空心菜，还有就是我还喜欢四川菜，我最喜欢的是四川菜。这是什么？キムチ？これ何ですか？这是什么？这是辣白菜吗？辣的，应该辣。キムチ。辣白菜。辣白菜。空心菜は应该每天我会吃空心菜。あとロールも美味しそうですね。これは must be カニ。蟹里面有蟹棒。お。あ、美味しい。この中何入ってる？これがいい味出してます。里面那个黄黄的味道还蛮好的。オイスター、早い。ごめんな、早すぎて。かっこいい。その黄色いのはそぼろだと思います。そぼろ？そぼろだと思います。そぼろかな。肉松。ダイエットいらない。怪我しないでください。方言言えってな。太るよ。どっちだ？これ太る言うたり細い言うたり。大家有人说我胖，有人说我瘦，我到底是胖还是瘦啊？で、力丸さん、ファンたちからいくつかの質問を集めましたけど、ちょっと質問させてもらいます。で、今回の春節は多分初めてたくさんの中国人と一緒に春節を過ごしましたけど、何か印象深いことはありましたか？就是这一次应该是立完你第一次跟这么多的中国人一起过春节，有没有什么难忘的经历呢？不好意思，聞いてなかった。我再说一遍，他刚刚一直在吃没有听。で、今回は多分初めてたくさんの中国人と一緒に春節を祝ったと思いますけど、何か印象深いことはありましたか？そうです。我跟我的朋友看了电影时候，電影テレビ時候なんかカンフーみたいなのあったんですよ。でそのカンフーがもう揃いすぎて早すぎて、なんかこれは早送りと思って、あとはCG の技術すごいと思って、もう感心。
就印象最深刻的就是他们在就是跟其他的选手一起吃饭的时候，应该是看了春节晚会吧，然后上面就有表演功夫嘛，然后当时那个功夫的很多人，但是动作非常的整齐划一，他就很吃惊，然后他当时还以为这个是不是快进，结果发现不是，就我觉得很厉害。然后另外就是觉得中国的 CG 的技术非常的厉害，让人佩服。じゃあ次の質問いきましょう。はい、はい、では次の質問に行きますね。で最近は中国語を勉強していると思いますが、でイーハンから教えてもらった北京語以外に何か新しく覚えた方言とか中国語とかありますか？就是最近你应该就立马应该是在学中文，然后除了就是一涵之前教你的北京话以外，有没有学什么新的方言啊，或者其他的中文单词什么的？我学习了我记住了，新的中文是必须的，必须的。还有なんだろう。ほとんどあれ北京語しか覚えてない。北京方言しか覚えてない。基本上都是学的这种北京方言。理由だ。あと逆に你会教我其他的方语吗？で普段サンタさんとか他の海外の選手練習生たちとなんか語学力語彙力とか競ったりしたことありますか？で誰が一番中国語を勉強してますか？就是你平时有没有跟就是比如说赞多啊，或者是其他的外国学员就是 battle 一下，比较一下谁这个学中文比较厉害，然后谁最努力呢？そうですね。应该差不多，因为昨天他学习了中文，到早上4点还有5点，他每天学习中文，但是我不学习，我必须我一定学习中文，但是我不会学校，很多事情，所以でもサンタも一緒だから。就是他刚刚有中文说，就是赞多是最努力的吧，但是就像他可能没有赞多那么努力，但是平时因为有赞多在他身边，所以也没有关系。でも I think 一番歌じゃない歌ってコメントがあったなんか中国語できないのはミカだと思います。そうちょっと訳してもらっていいですか？然后就是中文说的最不好的，我觉得是米卡。因为我说了真的吗？然后他说了我什么意思？みんな真的吗知ってるのにミカ知らなかった。之前他跟米卡说真的吗？然后米卡就没有听懂，但其实周围的海外选手基本上都明白真的吗是什么意思，但就他不明白。で次のこの間中国語の歌を覚えたり、そしてタイトル曲を覚えたりしたと思いますけど、中国語の歌を覚えるのは大変だったと思いますか？そして歌詞を覚えるには何かコツはありますか？就是之前你们有学中文歌还有主题曲嘛？你觉得难不难？然后就是记歌词有没有什么小技巧什么的？覚える早い。ちょっと待ってください、ご飯が詰まって。不好意思，大家等一下，他在吃。そうですね。覚えるとき、我记住的主理注手法なんだろう1日もう4行だけとかをもうそれからもう12時間で4行でその残りのなんかちょっとの時間で4行みたいな感じで
もうひたすらお経みたいにまず一行覚えて、はい、考えて覚えて考えての繰り返しやねん。繰り返しやねんとか言って繰り返しなんです。はい。就是我在记当时的主题曲的歌词的时候，就规定，比如说我一天只记4行，或者是12个小时之内我只记4行，然后剩下的时间再记4行，就给自己定一个简单的小计划，就是记熟了再记后面的。就每次记的时候呢，就跟会像念经一样，先把一行给它读出来，然后就记，完全记下来之后，然后再继续记后面的，就是不断的重复这个过程去记了歌词。那我想跟你们说话中文，但是我不会，不好意思。Remember to drink water more. 我会去。加油加油，谢谢。Give you a kiss。もでファンたちは今中国語を教えますよって言ってます。你可以教我中文吗？教我，请给我新的中文。サンタには中国語、サンタよりは上手くなりたい。就我学中文，我是想要比赞多学得好的。ゆっくり食べてねってファンたちは言ってます。ゆっくり食べます。僕はなんか掃除機みたいに飲み込むタイプの人だからちょっとゆっくり食べます。はい。就粉丝们有在说让他吃慢一点，然后他说他会吃慢一点的。他平时吃饭就是那种风卷残云，就是狼吞虎咽的，他会慢慢吃的。あと歌ってほしいみたいです。粉丝们希望听你唱歌。バイちゃんちっちゃ。嫌だったら大丈夫。早い。バイちゃん怖い。歌がうまい。我的唱歌まあまあふふ。あと特にこれ見たい、コメントがあったらタップしたら止まる。本当ですか？タップしてみてください。そう。シングははははは。シングOK， ちょっと考えさせて。我考虑一下要唱什么歌。因為 I'm so shy ってなんて言うんですか shy？我很害羞。我很害羞。緊張しなくていいよってファンたちは言ってます。僕いつも我唱歌なんか人の前で歌うときいつもこう裏返っちゃうんですね。我在很多人面前唱歌的时候经常会走调。OK ちょっと早いストップ。なんかロケットがいっぱい。目が綺麗だ。日本語ばっかり読んでる。チャイニーズ読みますよ。你唱歌很好听。好听。谢谢。谢谢しか言えない。応援してます。Thank you for supporting me。早い。so 快。没有跟你って書いてますね。なんか今の寮で何か面白いとか面白いハプニングとかエピソードはありますか？
在现在的401的寝室，就是有没有发生什么有趣的事情？そうですね。ハエがめちゃくちゃ僕殺してます。あとは何ですかね。そうですね。サンタが物をよく落とします上から。だからうるさいんですね。なんかこの間僕と2段ベッドなんですけど、普通にこんな大きな時計めっちゃボーンって落とされて、僕頭ぶつかったんですね。痛かった。就是我在寝室里面有帮大家打很多苍蝇，然后之前那个赞多他跟我睡上下铺嘛，我睡下面，他睡上面，然后他经常会从上面掉很多掉东西下来，然后之前他从上面掉了一个很大的一个钟，然后掉到我头上，好痛啊！もう我现大气，现气，一点点。あと痩せたねって言ってる。本当ですか？真的吗？我说了吗？应该我胖了，因为最近我吃饭很多。なんか你平时几点睡觉？普段は何時に寝てますかって。我总是睡觉，早上10点还有5点，非常遅い，慢点。最近我睡得挺晚的，经常是凌晨4、5点才睡觉。あと除了跟赞多以外，还跟谁关系比较好？サンタさん以外に誰と仲がいいですかって。这个人，这个人。是我。喝死茶。为什么你有 sushi？ Sushi。Why you have sushi？ 因为我喜欢。我也喜欢。我 too。You want？ You want？ 好吃吗？好吃。自分に気をつけて、そうですね。僕体壊しやすいから頑張りますね。好的，我会注意身体的。我经常会一不注意就把身体搞坏，但是我会更加注意的。何かダイエットのいい方法とかはありますか？有没有什么好的减肥方法？常にもうお腹をずっとこう肩腹筋ずっとやりながら歩くですね。就是他平时就是可以，比如说走路的时候就一直注意，就是绷紧自己的腹肌，就可以帮助减肥。对，我也是，绷紧我的腹肌，一块腹肌。他没有。我有。あとはですね、食べたい時には食べる。だけどもうなるべく10時までとか10時までめっちゃ食べたいとかもうした方がいいですね。あと1回は走った方がいい。就是还有就是比如说在你想吃的时候你可以吃，但是比如说要给自己一个规定，比如说晚上10点之后就不要再吃了，可能在10点之前吃，然后就是要运动，比如说跑跑步什么的。痩せたいって言ってるのに今めっちゃ食べてる。我天天说自己要减肥，但是现在吃了那么多。Don't lose weight。ちなみにちょっと聞いてもらっていいですか？いや細いか太いかどっちがぽっちゃりか。那个大家就是地板想问一下，你们是觉得他是胖还是瘦？瘦。是胖了还是瘦了？瘦。瘦。Yes。瘦。だそうですね。他说瘦还是胖？そうは。痩せたって。非常开心。在这聊天显得非常开心。
让我们下次再见吧，拜拜。住的位重要我，拜拜。